花粉症にヤクルトがめっちゃいいって聞いたんですけれども、どう思いますか？これはですね、もしかしたら合う人もいるかもしれないんですけど、ヤクルトって原材料を見ると本当に糖質の塊っていう感じなんですね。なのでやっぱりこれを頻繁に飲んでると血糖値がすごい上がっちゃって、でその後低血糖を起こす可能性が高いかなと思います。血糖値って花粉症のね対策に実はすごく重要で、コルチゾールっていうねホルモンがあるんですけど、これね炎症を抑える働きもあれば血糖値を上げるっていう働きもあるんですね。なので日頃から低血糖が起こっていると、このコルチゾールが血糖値を上げる方に働いてしまうので、炎症を抑える方に働いてくれなくなるんですよ。本当に花粉症を解消していきたいって思うのであれば、日頃からねしっかり血糖をコントロールして、甘いものでね一気に爆上げしないように気をつけてほしいなと思います。